な寝たえ寝ちゃったん寝ちゃったんかこれって絶対寝てるやつ <laughs> <laughs> くすぐったかったなあくすぐったかってんなああでもごめんごめんってでもさ起きとったんやろ 君の寝てるときの寝息の立て方っていつも聞いてるからさ起きてるときに意図的に深く息を吸って吐いてんの分かってんねんで <laughs> もうほんまにそういう演技下手なんやからさああてかいっつも嘘つくのも下手くそすぎ <laughs> でもさ何で寝たふりなんかしたんもしかして また眠れてへんのがバレたら僕が心配するとか思ったなあそれで寝てる寝てる詐欺しとってんな。<laughs> 別にそんなんで怒らへんのにさ。でもさ、そういうとこほんまにかわいいやんな。<laughs> うんほんまにかわいい。もっと甘えてもええねんで。 ええええのってそんな何度言わせんねんってああまあ言うこと期間公には何回でも言うたるけどな <laughs> もう何かあったらすぐ隠すしすぐ強がるやんなまあでもさっき言うたようにさ嘘が下手くそやからすぐ僕にバレてまうやろ <laughs> まあこれはある意味助かるけどな でもさそう考えたらそれって意味あんのだって結局バレる嘘やろもう嘘つくんやったらさ死ぬまで墓まで隠し通せるぐらいのにしてや。あ <laughs> そんな無理ってああ無理なんやな。あじゃあ答えは簡単やな。じゃあもう嘘つかんとって。 僕には絶対拡さんことわかったいい <laughs> うんよしよしとってもええ子やなうーんでもさまだ眠たくないんああそっかまだ眠くないんやなうーんじゃあまだ眠たくないんやったらさ ちょっと難しい話でもしてみいんかああほら例えば授業とか講義とかまああるいは会議みたいな <laughs> まあそれは何でもええから何かやたらそういうつまらんような話してたらさ何か眠たくなったりするやろ、まあ、つまらんというか小難しいというかなうんあじゃあ 相対性理論の話でもしてみひんか言葉ぐらいは聞いたことあるやろおおえー、これどっから出てきたんってこれは僕の中にいつもある理論やでえ <laughs>、ね、ああいつもバカみたいな話ばっかしてるから 僕のこと割と頭空っぽーみたいに思ってるんやろどうせ。<laughs> こう見えて意外と実はいろいろ考えてんねんで。うん。まあじゃあさっきの話に戻るけどさ相対性理論ってさめっちゃロマンチックやなって思わへんうーん。ちょっと切なくもあるけどさ。 え聞いたことないんあのアインシュタインの相対性理論あーアインシュタインは分かんねえな聞いたことあるはははははあーなんて言ったらいいんかなまああれよ簡単に言うたら時間や空間は伸び縮みしないって言われてるけど意識で変わるってこと例えばさ辛いことっていうのは長く感じるやろ で逆に楽しいことはめっちゃ短く感じたりするやろそういうことやな。んでさ。なあなあどうやったちょっとだけ難しい話を結構長ーくしてみたけどどう少しは眠たくなってきたかなえちょっと <laughs>

<laughs> 早や答えや。何してんのほら、ちゃんと答える。はい、もうわかんないわなし。早く早く。<laughs> もうさ、実は分かっとったやろ、最初から。もう僕で遊ばんとってや、そんなにさ。うん。あーそうそうそう。それそれそれ。それが正解 めちゃくちゃ楽しくて幸せな時間に決まってるやんな <laughs>。だから短く感じてるってことやな。でも君にとっては今の時間ってさ、眠れなくて、永遠に感じるような時間かもしれへんやろ。でも、僕にとっては君の隣でこうやってお話できるからさ、すぐ終わっちゃう楽しい時間やねんね <laughs>。うん、そうそうそう。 もうこのまんま喋っとったらさ、僕朝まで余裕で行けちゃいそうやもん。ねえちょ、何ニヤニヤしてんの喜んでる場合じゃないやろ眠れへんねやからさ。<laughs> うーん、じゃあ、まあはい。そろそろ本気で寝かしつけるか。え 今まで本気出してへんかったんてまあまあまあそんなん気にせんとき細かいことはな <laughs> まあじゃあはいはいはいじゃあ目つむってそうまず目を閉じるそうじゃあトントンするどう <laughs> 君が寝るまでトントンしといてあげるからなうーん じゃあ子守唄でも歌ってあげようかうかん <laughs> でも歌自信ないからなちょっと恥ずかしいけどうんじゃあ何がいい何でも歌ってあげんねえお任せでええのあオッケーじゃあ僭越ながら歌わせてもらうな。 本当ならば今頃僕のベッドにはあなたがあなたがあなたが,なたがいてほしい今度生まれた時には 約束しよう。誰にも邪魔させない二人のことをな起きてるえ、寝ねたえ、寝ねちゃった なな寝てもうたん寝てもうたんか <laughs> <laughs> ああほんまに寝てもうたんか今日も一日よう頑張ったなよしよしとってもええ子やな僕はずーっと君のそばにいるから安心して寝るんやでうんおやすみな大好きやで。